ホワイトアルバム2110回目です。110回ってもうすごい数字になってきた本当に。とりあえずフグ大天の君へ含む浮気ルートが全て完了したということで、今回からはまた新しいルートを探っていこう。初めからこうだね。だから一応今回もまだカズサのイベントで見れてないのがたくさんあると思うんで、まあカズサ上げででも違う選択肢を選びつつっていう感じですね。とりあえず今回はまだいろいろ選択肢を探る回になっちゃうと思います。さて続いてはマイリー最初はとりあえずあれかな、ちょっと待ってね、日本公演ここで次の選択肢へでポーンでいいかな。浮気ルートの時はさ、というか2周目の時はいろいろ増えてたんだけど、シナリオが。あーでももう一気にここまで来たか。ストラスブール、近いうちに申し込むつもりだ。2年前から付き合っている。刹那のことをどう説明するか。これは2番で間違いないと思うんだよね。とりあえずね、近いうちに申し込む。あーでも嘘をつ、いや別にどっちが嘘というわけでもないんだよな。何を話すかっていうだけで、まあこれは2番でいいでしょう、おそらく。うん、問題ないはず。次の選択肢へポンポンと。ああもうここまで来た。日本に戻ってきてカズサのことを言われて、カズサとは二度と会わない。カズサと会った。やっぱ刹那ルートに行くならカズサと会ったって正直に話す方がいいと思うんだよね。刹那ルートはもうちょいお待ちくださいませ。カズサとは二度と会わない。やっぱこっちかな。どうなのかな、会ってんの。とりあえず今のところ何も変化ないですよね。あれ電話か。刹那の声が聞きたい。俺からは連絡しない。刹那の声が聞きたいで電話しちゃうと、結局刹那は今バンドの練習中で出ないけど履歴が残っちゃうんですよね。連絡しないでいいんじゃないかな。これで浜田さんに電話するんじゃなかったっけ。刹那よりも浜田さんを取るっていうどんな趣味だよ。浜田さん攻略ルートはないのかな。これなんだっけ。カズさんのためだから何も心配いらないから。あれちょっと待ってね。履歴ログどうやったんだっけ。こうか。ああ浜田さんの会話か。休みにかけてくれる。ああそっか、カズさんの記事、取材インタビューをやってくれ。まあカズさんのためだからだな。これで特集記事決定。あれでも今んとこ本当変化がない。やっぱ一番大きな変化はあれかね、旧遠間家でボコボコにされてから。これは刹那のライブですね。ライブに行かない、行けない、これどっちがいいんだろうな。行かない、行けない、行かないかな。なんでだよ、刹那が歌うんだぞ。次わからん。抱きしめる、胸を貸す。胸を貸すってしたことないね。意外とこっちの方がいいのか。ちょっと見てみようか、胸を貸す。ごめん。これライブ終わった後の公演ですね。ごめんな。なんで謝る。カズさんの声が俺の胸に直接吐息とともに染みていく。引き剥がすことなんかはできない。抱きしめることもできない。謝りたいのは俺の方なのに、カズさんが謝っているのがただ悲しかった。ああでもなんかやっぱこれ、あと5分、いやあと3分、動かないでくれ、見ないでくれ、何
何も聞かないでくれ。やっぱ上総的には抱きしめた方がいいか。ありがとう春樹。上総がそんな俺のどうしようもない態度にすら最大の価値を見出そうとしていることが辛かった春樹。ああ春樹だから俺は上総が約束した3分にあと10分足しただけ。上総が時間超過によってやっと気づいて一生懸命俺から離れようとするまでその場は動かなかった。これは戻ろうか違う気がする。一つ前の選択肢へ戻る。俺はカズさんを抱きしめるやっぱこっちだわ。こっち抱きしめた状態で次行こう。これはあれか、寝ちゃったカズさ寝顔を見つめた方がまだいいか。これで寝顔を見ながらエロいこと考えて、あ、これなんだっけ。もう見てるだけじゃ俺は抱きしめたい、ずっと残しておきたい。一も怪しいっちゃ怪しいよな。ちょっと一を見てみるか。これも抱きしめたい。1、あ、写真撮るんだそういうこと、残しておきたいって。寝るなよバカ。最初は単なるいたずらのつもりだったかもしれない。一枚だけお宝画像として撮っておいて、後でカズサをからかう時に使おうと思っていたのかも。なんで寝ちまうんだよ、こんな好きでもなんでもない男の目の前で、なんて本当にそうだったのかもう俺にはわからない。これもよっぽど変態なことしてるよな。寝てる彼女の写真、あ、彼女とは言えないかもしれないけど、寝てる女の子の写真を撮りまくってるっていうね。もうあれから5年だぞ。本当は男いるんだろ、恋の一つや二つしてんだろ。ただ目の前にあまりにも魅力的な被写体がいて、そいつがずっとカメラを意識せずに自然な表情のままでいてくれるから、そいつに申し訳ないとか思わないのかよ。自他ともに認める最低な行為なのに。なのに俺は距離を変え、アングルを変え、いやもうどんどん変態写真が増えていくじゃん。なんで反応しないモデルに何度も話しかけ、そしてシャッターを切り続ける。なんでこんなに無防備なんだよ。あれでもこれ良い、いいんじゃないのか。なんか抱きしめようとしたり、あの場で帰っちゃった時はさあ、いいよこれ、なんか新しい展開出てるよ。そう、抱きしめようとした時とかってすぐに部屋に出ちゃって、結局なんでこんなことをみたいな自己嫌悪に陥っちゃうんだよね。ハルキ、おい、ハルキくんが寝てる結局。そう、どうして私が無防備かって。そうだ、この子起きてるんだこの時。そうだ、起きてるんだ。起きた、これ来た、新ルート来た。それはだな、お前に恋人がいるって知ってるからだ。私なんかを求めたりしないって知ってるからだよ。ほう、じゃあやっぱあそこで抱きしめようとしたらヤバかった、あれ地雷だったんだ。逆に聞きたいよ春樹、お前はどうしていつも私の目の前で無防備に眠るんだ。こういう状況で私が何度惑わされたか知ってるのか。一度なんか間違ってしまったんだぞ。あのライブの後かな。すう、せつな、どうして春樹に連絡しないんだよ、してくれないんだよ。ここは今ね、柳原があのストップかけてますから、刹那側では。春樹待ってるのに、お前のことあんなに愛してるのに、いいのかよ
このままにしておいて。これ春樹くん起きてんじゃないの。春樹が悩んでるの放っておいていいのかよ。そんなのひどいじゃないかよ。スースーなあ春樹、どうして私が無防備かって、恋の一つや二つしてんだろって当たり前じゃないか。もうあれから5年だぞ。恋なんかとっくにしてるに決まってるじゃないか。ほう、最初からあの学園祭でステージに上がった時からずっとしてる。ずっと引きずってんだよ。いや、これはいい独り言が聞けた。そして次に気づいた時には空はとっくに白みかけていて、ベッドを見たらカズサはいなくて、浴室からシャワーの流れる音だけがしてて、その5分後バスタオル姿のカズサに罵倒されながら慌てて自分の部屋に戻った。けどその時のカズサの目は嫌になるくらい優しかった。はあ、なんか運命が今また変わった気がするぞ。ここなのか、トリガーは。はあはあはあ、なるほどな。じゃあちょっとまだいろいろ長いんで、次の選択肢でポーンと。これでどこまで。おおおお、なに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 、これは。だって私は母さんとは全然違ったから、男に媚びないどころかいつも敵視してたから。ちょっと待って、ログ見させてください。これ今何、刹那。ああ、もうこれコンサートだ。コンサートの日で春樹くんが大阪関西まで行って刹那の足をパンパンにしてパンパンにして、その帰り道かこれ。ほう、新イベント。ああ、ちょっと待って、後ろに貼ってあるポスター、あ見つけた、見つけたぞ。アクアプラスネタ見つけた。俺わかるよこれ。左に貼ってあるポスターがトゥーハート2ダンジョントラベラーズダンジョントラベラーズだ。うわ嬉しい。で右に貼ってあるポスターはね、これね、あのね、トゥーハート2買った時にね、チラシで入ってたんだよ。主題歌の主題歌、あのありがとうとかハートトゥーハートのジャケットだったかな。ハートトゥーハートだったかちょっと忘れたけど、でもそうそう、トゥーハート2関連の楽曲のジャケット写真ですよ何この新幹線、アクアプラスめっちゃ押してくんじゃん。誰かキャラクター座ってないかな。ちゃっかりあのメイドロボの耳が生えてる子とか座ってない、いない、いないか。尾形英二とかいないか。 いないか、いない、いない、いなさそうだな。あー、ポスター見つけたの嬉しい、はあ、なるほど。続きいきましょう。月曜日朝8時過ぎ、どうしても駅まで送るという刹那を悟して軽いキスと共にホテルを出たのが2時間前。東京へと向かう新幹線の中、俺は昨夜の余韻を気合で切り替え仕事モードで移行する。一度思いっきり罵ってやるとすぐにプライド傷つけられて二度と近寄っては来ないんだよ、あの手の連中は。あれか、フリューゲルは師匠だ、なんだっけ、フランツ、あーもうナンパねナンパしてきた天才指揮者ね。夕べまでどうしてもこの声が聞けなくてずっと滞ってしまっていたインタビューのテキストを起こし、今刹那にもらった勇気を奮い起こしてあいつの最後のメッセージをテキストへと変換する。私より金持ちだから私に興味のないやつ、金がなくてもプライドだけは高くて私の態度が許せなくなったやつ。文字情報になってしまえばこれはもうあいつの声じゃなくなる。あいつの匂いが消えてくれるからつってさっきまで金の代わりに才能って置き換えても当てはまる奴らばっかりだった。数時間前まで刹那とパンパンしてたのにな。
ほんの数日前、レコーダーを挟んであいつは俺につまらさそうな表情でいろいろと語り、俺はその態度が気に食わなくて必死で挑発したり罠を張ったりしたんだっけ。あいつの気を引こうとしたんだっけ。そうだよ、私もそいつらと同じだ。プライドが高いだけのクズみたいな人間で、近づく価値もくどく値打ちもない。この後だ。そんな俺の態度に業を煮やした勝田がほんの一言だけポロリと漏らした本音。今思えばこの夜から俺たちの関係がずれてしまったのかもしれない。取材対象者と取材者から単なる因縁の二人へ、東間和沙さんと北原記者から和沙と俺へ。これでいいはずだよな。え？ん？何？けれどポスター気になる。春樹、え？聞こえてるか。トーマ、カズサです。まあ、分かってるとは思うけどさ。何このメッセージ。そこから流れてきたのは、俺が知っているはずのあの言葉じゃなかった。現在、1月25日、金曜の午後2時、お前と合流する少し前。今から付属に向かうところだよ。ああ、付属に行く前。それどころか俺には録音した覚えのないメッセージ。こんなん撮ってたんだ。昨日お前、私の部屋にこれ忘れてったろ。なんてボンミスだ。全く呆れる。仕方ないからこっそり返しといてやるよ。インタビュアーではなく、インタビューイが仕掛けたほんのちょっとしたいたずら。いたずらじゃなかった。そんな生優しいものじゃなかった。分かってるんだ、お前には刹那がいるって。だから私を受け入れられないって。そんなこと最初から分かってるんだけどさ。けどそれでももう一度だけ、私は刹那を裏切る。春樹に今の本当の思いを伝えられたらって、私の5年間分かってもらえたらって。そんな都合のいい夢がまだ捨てられないんだ。刹那にとってはひどい話だけどな。後で謝っておいてくれよな、春樹。それでさ、もう聞いたんだよな、私の告白。全部聞いちゃったんだよな。笑っちゃうだろ。全然似合わないだろ。バカかお前はって思うよな。だってさ、私みたいなピアノしか能がない、他には何もできない欠陥品が、お前みたいな普通の男好きになるなんてさ、5年前のあの時からずっとずっと忘れられないなんてさ。なんてな、今さら言ってもしょうがないことだ。忘れてくれ。じゃなかった。
嘘だよ。その時の私もそう言っただろう。お前をからかっただけだよ。だからさ、ハルキ、その時の私もそう言ったと思うけどさ、コンサート絶対に来てくれよな。ああ、コンサート行かなかった。一緒でもいい。いや、ぜひセツナと一緒に来てくれよ。どうあがいてもコンサートに行くルートはないんだね、これきっと。そしたら私は、お前たちのためだけに一生懸命弾いてみせるから。自分でも最高の演奏ができるって自信があるから。だって私はお前たちの結婚式には行けない。距離も心も行くには辛すぎるから。だから明日のコンサートがお前たちへの最後のプレゼントになる。来てくれるだけでいい。そしたら私はもうお前のこと諦めるから。その日限りでお前への思いを消化するから。だからその日だけは、コンサートの時だけは私だけを見ててくれ。ああ、パンパンしてました、刹那と。お願いします。追伸、人の寝顔を勝手に撮るな。バレてる。お前じゃなかったらぶん殴ってるところだ。じゃあな。うわー、なんかまた余計罪作りなことをしてしまったな、罪深いことをしたなっていうのが実感できますね。そりゃ殴られるわ、しょうがないわ。ん？ふぅ。そりゃ殴られるわ。いつの間にか再生は止まっていた。けれど俺は IC レコーダーもノート PC もそのままに、ただうつむいたまま微動だにしなかった。上も向けなかった。だっていつ窓を見てしまうかわからなかったから。それほどまでに自分の今の顔を見るのが嫌だった。自分の今の心を覗くのがとてつもなく恐ろしかった。はあ、なるほど、こんなん追加されてきたか。それでさ、ちょっと待って、ここも飛ばすね。え、待って、これでももう、ああ、ここに来た。一気に来ちゃった。そうか、もうここまで来ちゃうのか。ボッコボコにぶん殴られてここよね。手を離す、顔を背ける。あ、そうそう、俺が狙ってた選択肢ってのが、顔を背けた上で解放されてなかった選択肢ってのがあったんだよね。そこですよ。手を離すと前回までの浮気ルートですよ。だから顔を背けた上で、なんでだよ。カズさんの吐息が俺の右頬だけを殴る。どうしてダメなんだよ。これ解放されてっかな。俺が真横を向いてしまったから、カズさんから目をそらしてしまったから、カズさんを受け入れないって意思表示をしてしまったから。私のこと嫌いじゃないって言っただろう。いや、好きだって言った。自分のせいだって認めたよな。5年前も去年も一昨日も全部俺が悪い。ならこっち向けよ。嫌だ。いい加減にしろ。なんで、どうして。俺を押し倒し、キスをねだり、体だけの関係を求め、そんな過激なことを言ったり仕掛けたりする、見た目や立場や態度がエキセントリックなやつだけど、どうして私を受け入れてくれないんだよ。でも俺は知っている。こいつは結局最後の最後で躊躇してしまうビビリだって。微笑ましいくらいの小心者だって。
泣きたくなるくらい知っているんだ。何がいけないの？刹那を選んでいいって言ってるじゃないか。他に何が望みなんだよ。カツサの乾いた瞳をまたにじませてしまった。俺の右頬に新たな雫がポタリと落ちる。そしてそれとは別の雫が俺の目尻を伝う。あれあれあれ2番がない。なんでこれ、あ、クソ、なんかミスったんか。カズサに嘘をつけない。なんだろう、解放条件が。これだから1番入っちゃうと結局同じだよね。マジか。ちょっと待って、どこで違ってんだ俺。これ終わっちゃうよね。これちょっと待って。あー、もう次の選択肢がない。どこが違っているのかが分かんないから、やり直すにしてもまた頭からかな。あー、これダメだ。一番最初のあのバッドエンドだ。バッドエンド、ノーマルエンド。くっそー、どこだろう。でも途中でさ、あの IC レコーダーのイベントが追加されたのは、あ、新規イベント来たって感じでよかったんだけど、もっとなんか他にもあんのかね、追加されるイベントというか。ちょっとこれ飛ばせるかな。飛ばせたみたい。そうか、なんだろう、あれどうやりゃいいんだろう。ちょっともう一回挑戦。続いては、一筋縄ではいかないな、あそこな。と、そしたら、あー、ここを上行ってみる。ちょっと違うところも選んでみないともうわからんな。近いうちに申し込むつもりだ、結婚のことを話す。ちょっとこの辺から変えてみよう。おい、近いうちに向こうが OK してくれたら。だけどあれでもすんごい辛そう。あれ、これいいの、これ。むしろこれ切なルートの選択肢じゃないの。ある意味決定的な言葉を告げながらクローゼットにちらりと目をやる。そこにかけられたコートのポケットには、そのためプロポーズのアイテムがしまい込まれている。その魔法のリングが俺に勇気を与えてくれた。過去の因縁に連なる思い出の魔女に最後の戦いを挑む勇気を、冒険を終わらせてしまうための勇気を。なんかこれよかったな、本当によかった。お前にはもったいなさすぎる相手じゃないか。ここで今共通になったんだよね、スキップできるようになったから。どうなんかな、なんか辛そうだったけど、これも、いや、でもここは切な関係だから、カズサとは二度と会わない。カズサとは二度と会わない。上でいいと思うんだよね。むしろあれなのかな、刹那の好感度も少し上げておかないとダメだよみたいなルートなのかな。だとしたら今のもちょっと待って、そうだよな、そういう可能性もあるよな。ちょっと待ってね、戻ろう。あ、戻れない。あ、なんで戻れないの。あれ、戻れないよ。なんで選択肢中だから。そうなの、そんなことあるの。じゃあ待って、ダメだ、さっきの気になってしょうがない。タイトルに戻ります、ごめんなさい。もう一回頭から、刹那にカズサに会ったって正直に言いましょう。それで進めてみる。
そうね、ちょっとずっと刹那の好感度を下げる、下げて数差上げっていうことしかしてなかったから、刹那もある程度上げてみる。それでやってみよう。だからここも近いうちに申し込む。で、その上で上総と会った。俺は刹那を元気づけるって何を思い上がったことを言っているんだ。また刹那を裏切ったくせに、一番大事なことを黙っていたくせに。違うんだよ刹那。何が？最初から正直に話しておけば、俺が理由のはっきりとした不安に駆られることも、刹那が正体のわからない不安に駆られることもなかった。あいつと会うことが問題じゃないんだけれども、遅い、一週間も遅い。あいつと会ったことが問題だったんだ。え、これで会ったこと、あ、いや、これ、再会はとっくに果たされていた。これ刹那ルート入っちゃうよな。ごめん、やっぱごめん、ごめんなさい、本当に行ったり来たりで申し訳ない。これ違うわ、違う違う、言っちゃダメだよ。カズサと会ったって、二度と会わないって言わないと、カズサ的に話が進まない気がすんなよ。うわー、なんか今すごい沼に陥っている。あー、でここは下を選びつつのカズサのため。あれ、下選んだことないんだ。何も心配いらないから、何も心配いらないから。ちょっと選ぶだけ選んでみていいですか。反応を見てみたい。やります。あれ、やりますって言うだけ。うん、うん、ダメだ、何も変わらない。じゃあカズさんのためだからにした方がいいよね。なんだなんだなんだ。とそうなったら、あー、行かない、行けない。さっきは行かないを選んだんですよね。行けないにしてみようか。難しいな、言葉のニュアンス。なんで？さっきの IC レコーダーのイベントは発生させたいな。抱きしめる、抱きしめる、うん、抱きしめる。で、あー、だからこれカメラでパシャパシャ撮ったから IC レコーダーが発生したんだよね。だから寝顔を見つめる。で、残しておきたい、こうでしょ。これでさっきのイベントのフラグは立った。あー、もうここまで来た、一気に。あー、変化ある、これ。どう、顔を背ける。なんでだよ。あー、ダメだダメだ。あれ、俺これなんかやっぱまだなんか足りてないのかな。刹那ルートをクリアしてからなのかな。待って、ってなるとすごく気になるのが、さっき途中でやめちゃった刹那にカズさんのことを話すっていう、あそこをやっぱ選ぶべきなんじゃないのっていう。うわー、ごめんなさい、もう今回本当こんな風に行ったり来たりしてるだけです。いやー、むずいな。なんだろう、解放条件。結構だから本当細かいところで何かが間違ってる。やっぱ刹那かな。次の選択肢へ。結婚のことは話さないでおこう。やっぱり2年前から付き合ってる。そう、結婚のことを話そうとしたらすごい嫌な顔してたもんね、カズさんね。で、あ、ここだ分かった、ちょっとね、カズサと会ったって言ってみる。俺は刹那。何が？
あの選択肢どういうんだ、刹那。あいつと会ったことが問題だったんだ。え？再会はとっくに果たされていた。その事実を今まで刹那に黙っていたことが何よりの俺の罪にして十字架だった。いつ？どこで？ついに話したよ。これはでも大きな変化ある、ストラスブール。それだけで刹那は全てを理解したみたいだった。そこからは懺悔をする人間がやたら饒舌になる典型みたいに、俺はこの1週間の罪を告白した。突然割り込んできた25日の取材内容が日本で話題沸騰中の若手ピアニストの独占インタビューだったこと、現地に来るまでは相手が勝田だと知らなかったこと、そして勝田の方も相手が俺だと知らなかったこと。25日の朝、刹那と散歩をして朝食をとって、その足で勝田に会いに行ったこと、刹那が一人で街を歩いていた頃俺は勝田と過ごしていたこと、そして、おお、なんだこりゃ、おい、おお、な、おお、ダブル選択肢、なんだ、さらにあんのか。そしてそれだけ、勝田と再会したのはイブの夜だったこと。これ、超むずいな。どっち、どう考えればいい。それだけ、それだけ、勝田と再会したのはイブの夜。あ、イブの夜に運命的な再会だったよっていうか、何もないただの再会、それだけだよっていう感じのニュアンスかな。それだけにしてみる。ちょっと下は踏み込みすぎな気もするんだよな。いや、でもむしろカズサルートに進みたいんだったら、カズサと再会したのはイブの夜だったっていうぐらいの方がいいんじゃないのかな。行ってみっか。怪我をしていた旅行者が誰あろうカズサだったこと、一緒にミサに行けなかった原因が誰あろうカズサだったこと、2年近く続いた1週間ルールを破った原因が誰あろうカズサだったこと。言っちゃったよ、全部言っちゃったよ。ごめん刹那、本当にごめん。それは打足だったかもしれない、意味のないネタバラシだったかもしれない。いや、この全部話したっていうのが大きいよね。ちょっと待って、もうそれだけってなんだろう、それだけの方が良かったかな。気になるな。俺たち二人の初めての海外旅行先で勝田と再会したという、ただそれだけで、そのことを現地で刹那に話さず俺と勝田の秘密にしてしまっただけで、だけなんて言えないくらい刹那にとって重苦しくひどい裏切りだった。それでも話した、話さずにはいられなかった。それが誰のためなのか、誰に何を伝えたかったのかはわからないまま。そっか、ためたね。そっか、いつの間にか俺たちの手は離れていた。俺の部屋へと向かう歩みは止まり、寒風の吹く道の真ん中で無言で向き合う。あの時のごめんってそういうことだったんだね。ごめん。刹那は聡明な女性だから今日の俺の態度の変化には気づいていたけれど、そればかりは今やっと気づいたみたいだった。ハルキ君、ずっと悩んでたんだね、私が傷つくと思って言えずにいたんだね。俺の態度の変化が本当はあの日からとっくに始まってたってことは、彼女失格だね。彼氏のこと全部わかってるなんて思いやがって。違う、刹那は悪くない、ただ俺が、でもね、でも私が悪いってわかってるんだけど、ハルキ君が話せないのも当然だなって思うけれど、刹那はやっぱりまだテンションが高かった。それでもやっぱり話してほしかったなって、そう思っちゃう心を止められないよ。今話したじゃん。今話したじゃんって怒っちゃうのも違うか。ただ方向だけが180度変わってた。私だってカズサに会いたかったのに、久しぶりに話をしたかったのに。もしもあの時カズサがそばにいるって話したら、刹那は本当に会いたがっただろう。三人で会いたかったのに、夜通し思い出を語り合いたかったのに。
カズサと再会したらすごく感激したに違いない。二度と話さない勢いで泣いて笑って。でもそんな風に思ってたのはやっぱり私だけなのかな。そして俺はそんな二人を見て微笑ましく思うと同時に激しい息苦しさと後ろめたさに苛まれ、カズサは私になんか会いたくないのかな。ハルキ君はカズサと会ってるところを私に見られたくなんかないのかな。フグ大天。そしてカズサは刹那と懐かしそうに語らいけれどどこか辛そうに時折黙り込み、そもそも私だって本当にそう思ってたのかな。そして刹那はカズサと別れ二人きりに戻った時、深く傷ついた自分に初めて気づき無意識の涙を流す。ごめん、考えがうまくまとまらない。今ハルキ君と笑って話せない。そう、今みたいに。正解かどうかわからないけれど、それがあの時俺が思い描いた三人の再会。今日は帰るね。刹那。だからあの時刹那に話せなかった。いつ話したところでこうなるって思っていたから。しばらく一人で考えたいの。考えがまとまったら連絡するから。あ、でも流れ自体は同じか。ここでちょっとお別れになるっていう。時間が経てば経つほど長く隠せば隠すほど知られた時の傷が深くなるって知っていながら。だからくしゃみ出そう。そのくしゃみ出そう。分かった、ちょっと待って刹那、くしゃみ出そう。鼻がムズムズ揃えてなかった。刹那アレルギーが出てきた。なんでアレルギーになっちゃったの。分かった、待ってる。刹那が連絡くれるまでこっちからはしないから。ごめんね。ムズムズする。それは俺の、いや、おやすみ。おやすみ。刹那が厳しそうかです。俺の部屋と反対方向、駅へと道を戻っていく。なるほどな、これは、ね、ハルキ君、今年もよろしくね。よろしくな、刹那。けれどもう一度振り返り、無理やり笑顔を作ってみせた。強いよなこの子本当に。あ、こっちこそ。なのに俺はその泣きそうな笑顔に軽く手を振ることでしか答えられなかった。これは大きく運命が変わったけど、ある意味変わりすぎていないかっていうような気もしないでもない。北原、今のがどう影響してくるでしょうか。うん、ここは多分ね、2番からのカズサのためがいいと思うんだよね。ここは間違いないと思う。で次がレコーダー。あー、もうレコーダー、あー違う、これか。行かない、行けない。もう難しい。あー、どうしよっか。行かない、行かない。なんでだよ、刹那が歌うんだぞ。お前昔からあいつの歌大好きだったじゃないか。ちょっと待って、これ、あ、うん、でも同じか。まあいいか。あー、抱きしめる、ここはね。となると、あー、ここもいいと思うんすよ。寝顔を見つめた状態でお宝写真を撮ってしまう、パシャパシャと。いいんじゃない、これで。もう、お、あ、え、あ、なにこれ、あ、ちょっとなんか増えてる。なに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 、もうあれじゃん、第二音楽室じゃん。え、キスしちゃう。手をつなぐくらい、思いを伝えるくらい。わ、最後にもう一度だけキスするくらい。この曲大好き。それくらいなら刹那だって許してくれるだろう。ここに選択肢が現れるんだ。目を背ける、目を見つめる。おおお、これはあれかね、やっぱ刹那にあの時あそこで話したからこれが出てきて。
え、目を見つめちゃう、見つめちゃおう。うわ大好きこの曲、最高。おお、ここに選択肢増えるんだ、すげえ意外。これでも電話かかってくるでしょ。俺の唇に温かく柔らかな感触が重ねられ、神がかり的なタイミングでフグ大天のあいつから、あれ、ごめんな、ハルキ、メールが来ない。ちょっと待って、いろいろ変わったぞ。メールが来て、あれ、けれど触れたのはほんの一瞬だった。ダメだよな、全然ダメだよな。私、メールが来ない。カズサ、俺の肩に手を置いたままカズサがゆっくりと距離を取る。そうだよ、冗談だよ、からかってたんだよ、ハルキに仕返ししたんだよ。今更言ったって遅すぎる、誰も信じない言い訳だと思う。その証拠にさ、笑ってるだろ私。目を真っ赤にして、けれどたぶんその微笑みだけは心の底から、だから、これで最後の取材も終わり。俺に対する強がりと刹那に対する気遣いと、カズサ自身の本当に本当に小さな願いが満たされたという喜びとともに。おお、すげえ、またここで変わったよ。へえ、コンサート来てくれよな。行きたいんだけどさ行きたいんだけど、いやでもこれはちょっとね、期待できますよ。大きな変化があるような気がします。ん？ん？あれ？既読が終わった。新規イベント、一睡もできなかった。これさ、あれ？本当にコンサート行けんじゃないの？目を閉じると浮かんできてしまう。夕べの駅前のカズサの別れ際の微妙な表情、夕暮れの音楽室の俺を下から覗き込むカズサのいたずらっぽく、そして切ない視線、涙をたたえた瞳が甘くて熱い吐息が、きっと柔らかくて温かかったはずの唇が、あっという間に全身をめぐる、あってはならない暑さとともに。あー、大阪行くのか結局。違う、洗面所に飛び込むと思いっきり蛇口をひねり、冷たい水を顔に浴びせる。何度も何度も手がかじかんできても、顔が引きずってきても、その冷たさを頭の中にまで染み込ませて、どれだけ振り払っても浮かび上がってくる映像までも凍らせてしまおうとする。大丈夫だ、頭を振り、顔についた雫を撒き散らせ、俺は鏡に語りかける。目が充血し、焦燥しきった顔色の情けない表情を浮かべた自分を叱咤する。大丈夫大丈夫、あれはただの気の迷いだって。俺たちの5年間は何者にも侵されない、揺らぐはずのない、絶対に切れるわけのない絆だから。今度こそ、あ、今度こそこれでさよならだ。もう終わったんだ、何も起こらなかったんだ、これからも起こるわけなんかないんだ、だってもう二度と。でもだったらどうして、だったらどうして俺は自分に大丈夫と言い聞かせているんだ。大丈夫は相手に言い聞かせるための言葉だろう、刹那を安心させるためのセリフだろう。ここでもうスキップになっちゃうけど、あー変わらないか、
コンサートには行かず。おっと、なになになに、え、なにこれ、すごい増えてる新規イベントが。あー、刹那がホテルに帰ってきて春樹くんがいる。あれ、お部屋に行くんじゃないの、お部屋に行かないの、なにこれ、なにこのイベント。コーヒーに入れたミルクをかき混ぜながら、ようやく刹那がゆっくりと口を開いた。足パンパンにしないルートじゃねえの。私が仕事でミスした時に限って、足パンパンにしたいけどな。こんな遠くにまで追いかけてきてくれるなんて。それは片方は偶然で、そしてもう片方は俺の一方的な必然で。これじゃあまるで救世主だよ。そういえばすがってしまいたくなっちゃうじゃない。今ここで話す話じゃないかもしんないけど、こんなタイミングで今プレイしてるの、これ PS3 版なんですけど、まあ言うならば全年齢版。これ全部クリアし終わった後、18禁版も買おうと思ってます。18禁版のなんか全部入りみたいなやつも出てるらしいんですよ。それプレイして、足パンパンの真相はね、自分の目で確かめてみようと思います。一体どんなプレイをしていたのか、さすがに動画にはできませんよ、できないけど、それプレイした上で感想というか、こんなことしてましたよっていうのはね、ラジオにでもして話そうかななんて思ってます。っていうのは今話す話じゃねえか。続き。そういう好意的な見方をされると正直困る。ダメなのに、今だけは春樹くんに頼っちゃダメって、さっき自分を奮い立たせたばかりなのに。すがりに来たのは俺の方なのに。なのに刹那は自分が俺を頼らないことで、俺にも頼らせない空気を作り上げてしまった。正直困る。どうしてここが分かったの。小木曽家の方に電話した。そしたら大阪に出張してるって。それで、もううちの家族って絶対に私よりも春樹くんのことを信用してるよね。ルール違反気味ってのは分かってる。ただ刹那に直接連絡しなければって。半年前に喧嘩した時もそんなで使ったよね。私が出たくないって言ってるのに、家族総出で電話まで引っ張り出されて。おぎそ家の人々はいいな。ごめん、卑怯な手使って。卑怯だよ。おかげで私今ものすごく揺れてるんだよ。もう自分で自分が嫌になるくらい。刹那、やっぱり正直困る。俺がどれだけひどく刹那を裏切ってきたか、刹那とは比べ物にならないくらい揺れていたか。なのに刹那はそんな俺の最低な行為に気づかず、まるで自分が悪いみたいに落ち込んで。じゃあ次の質問ね。どうして会いに来てくれたの。そんなこと聞いちゃう。俺が理不尽な理由で押しかけてきたのに来てくれたなんて、弱い立場になってしまうなんて、俺にとってますます都合のいい、刹那にとってどんどん不利な状況を作ってしまっている。本当に私が落ち込んでることを分かってて追いかけてきてくれたわけじゃないよね。パンパンしたかったんです。刹那、セックスしよ。セックスしよ、刹那。それはない。当たり前だよね。私まだ何も言ってなかったんだもん。ちょっとだけ理不尽な期待しちゃったけどね。うん。こんな状況ならこっちの都合を話さなくても刹那は受け入れてくれるだろうか。ただ会いたかったって、刹那と会えずに寂しかったからって言えば、理由も聞かずに抱きしめてくれるだろうか。カズサを忘れさせてくれるだろうか。ハルキくん、この時もさ、もう散々思ったけど、カズサを行動理由にしてるってのが本当にやだな、やだなって。刹那を抱きしめたい、刹那に謝りたい、そんな本来は両立できるはずの、けれど今の俺には二律背にしか思えない二つの欲求。俺はそのどちらを選び、どちらを切り捨てれば。うわーな、ここでも選択肢。ただ会いたかっただけ。
カズさんのことを正直に話す。かっこむずいな。いや会いたかっただけでいいんじゃないかな。とりあえずね、とりあえず刹那ルートは2 だろうけど、絶対今はただ会いたかった。セックスしよう。刹那セックスしよう。ただ逃げてきた。もう限界だった。ずっと刹那に会えなくて、刹那の声聞けなくて、刹那がそばにいることで、カズさんがそばにいることが、カズさんのピアノを聴くことが、刹那の声今すぐ聞きたかったんだ。そのためならどこにでも行くつもりだった。今の俺はカズさんのピアノを聴けない。コンサートになんか行けない。だってもし刹那に会って刹那が俺の名前を呼んでくれたら、だってもしあのコンサートに行ってあいつの思いのこもった演奏を聴いてしまったら、怒られたり拗ねられたりするに決まってるけど、それでも最後に少しだけ笑ってくれたなら、全てが終わった後の控え室で花束を抱えた俺にあいつが満面の笑顔で応えてきたら、そしたら俺は思い出すことができるから、その時俺は自分の気持ちを強く保てるかどうかがわからない。俺には刹那しかいないって、そんな当たり前のことをさ、俺には刹那しかいないという当然常に持っているべきはずの気持ちをもう揺れまくってんな、心グラグラよ。どっちから手を伸ばしたのか、いつの間にか俺と刹那の手はテーブルの上で強く重ねられていた。数日前カズサと握り合っていた裏切りの手が刹那の指にあの時と同じように重ねられていた。会いたかったんだ、私に。刹那に。ただそれだけなんだ。他に理由なんかない。あれこれカズ、あれこっちでよかったのかな、わかんないな。そんなわけなんかない。今日がカズサのコンサートの日だって刹那が忘れるはずがない。そっか、そうなんだ。私だけが必要なんだ。ずっと昔からそう言っている。そんな日に俺がまるで逃げ出すように東京から離れたことを刹那が怪しんでいないはずがない。悔しいな。え、私たち喧嘩してたはずなのに、ものすごく嬉しい私が悔しいな。けれど刹那はそのことに触れようとしない。俺たちの喧嘩の原因になった固有名詞を固くなに蒸し返そうとしない。こうして春樹くんに触られることがとても気持ちいい私が悔しいな。不死だらな娘やで。俺の嘘を見破ろうとしない。償わせてほしい。今夜は何でも刹那の願いを聞くから。不死だらな男やで。今夜、俺にできることなら何でも。今夜ずっと私と一緒にいるつもりなんだ。今夜私を離さないつもりなんだ。刹那が許してくれるなら。それっておかしいよ。今夜は何でも私の言うことを聞くんでしょ。なんで春樹くんの方がお願いをしてるのかな。ごめん。刹那のもう片方の手が俺たちの重なり合った手にかぶせられる。もちろんその上にさらに俺の手が重ねられることを期待して。刹那、俺フラント行こう。ほう、どうして。今の私の部屋シングルなんだ、変えてもらわなくちゃ。いいよ別に。でも刹那が戻ってくる前に確認したんだ。ダブルが一部屋空いてたから取っといた。もうやる気満々。刹那、あ、いや、ごめん、今俺の声がうるさかったよね。刹那のエッチ聞きたいよね。ごめんね、行くよ。エッチ、いいね。そして俺はもちろんその刹那の期待に応える。何もかもなかったことにして、ここから先刹那と春樹くんが何をしてしまうのか、それは君自身の目で確かめてみてくれ。カズさん。なるほど、こんなイベントもあるのか。これはね、いろいろ大きく、ここまで来た。これでちょっとまた解放されてなかったら、
さっきの刹那の選択肢が違うんだろうなっていう気がする。顔を背ける。さあどうだ。あーダメか。ダメだ。わかった。わかったよ。あ戻れない。戻れ。これさ、戻れない。例えば刹那を愛してる前の選択肢へ。もう戻れない。あもう戻れない。マジかよ。これまた頭からやり直しもうでもさ、ちなみにちょっとだけ確認したいのが、あれあれコントローラーが、あコントローラー効かなくなっちゃった。あちょっと待ってはいはいはい。あれあれなんか動かなくなっちゃった。あ動いた。例えば今これ刹那を愛してるにしたら刹那ルート入んのかな。冒頭だけチラッと見てみる。既読にならなくなったら、あいやダメだ、これノーマルエンドだ。あー変わらずだねえ。マジかよ。何がいけないんだよ。難しいですね。なんだやっぱまだ解放されないのかな。いやーそんなわけもないと思うんだけどな。ちょっとごめんなさい、ほんとテンポよくいくんで、ここは2年前から付き合ってる刹那に、だから話した方がいいんだよね。上総と会ったそれだけにしようか。じゃあそれだけ、そこまでで十分。本当にごめん。だってセズノは十分すぎるぐらいにショックを受けている。俺の裏切りに衝撃を受けている。もうそこから先を話す必要はない。話したところでどの道許されるべき話じゃない。ああこれでも同じだ、既読になる。ああいやなあれ何話すこと、あの時の出来事は俺にとって話すことのほど、話すほどのことじゃない。誰にも話したくない。ああこれじゃない。これさめちゃくちゃ選択肢隠されてるんだね。すごい、ちょっとびっくりしてる。選択肢の先に選択肢があるっていうのがね、こんなんあったんかいっていう、この誰にも話したくないっていうのがなんか上総的にすっげえいい気がするんだよね。これでしょ。そっか、ためたね。どうよこれ、これはちょっといいよ。これからは連絡しない。浜田さん、カズさんのためで、行かない、行けない、もうここが分かんないんだよ。じゃあ行け、次行けない、行けないにしてみる。なんでだよ。カズさんのリアクションもここ同じだからな、そんなに変化ないと思うんだけど。泣きしめる。あの選択肢が解放されてないところがやっぱその上総のことだから、上総の好感度はとりあえず爆上げマックスっていうぐらいにはしておかないといけないとは思うんですよ。目を背ける、あえてちょっと見てみようか、どうなるか。向けよ。そんなに。いやこれダメでしょ。私のこと嫌いか。目背けちゃダメだよこれ。意地悪な質問するなよ。けどお前がそれ以上言うなら本当に嫌いになろうとするかもな。いやなろうと頑張るかもな。ごめんな。いやこれち
違う、折れたのは勝さんの方からだった。ダメだよ、本当全然ダメだよな。私そんなこと、そうだよ、冗談だよ、からかってたんだよ、ハルキに仕返ししようとしてたんだ。今更言ったって遅すぎる。誰も信じない言い訳とともに、結局最後の最後まで失敗続きだったけどな。お前本当に融通聞かないのな。目を真っ赤にしてけれど意味もわからない微笑みを浮かべて、だからほら、これで最後の取材も終わり。お疲れ様でした。俺に対する強がりと刹那に対する気遣いと、勝田自身の諦めと悲しみともつかない微妙な感情とともに、ああこれで終わっちゃう、ダメだ、なんかまたその先に選択肢があるかなと思ったけど、これはあかんあかんあかん、ただ上総を悲しませてるだけだ、受け入れよう。目を見つめる、こっちだ。よし、これでチュッチュッてしてから、はい、あーここ上総のこと話す。あれでも1位、ただ会いたかっただけの後にまだ選択肢ありましたよね。カズさんのこと、うわむずいな、むずいな、ただ会いたかっただけ。カズさんのことを正直に話す話しちゃった。またトーマと会ってたんだここ数日、それも毎日話しちゃった。そのことをセスナに言わなかった、また隠してた。時間が凍りつく。いやこれちょっとごめん、やっぱ違う気がする。なんか話しちゃダメな気がするんだけど、でもちょっともうちょい反応を見てみる。驚かないのか。知ってた、知ってた、あそうだよ、だって柳原から聞いてんじゃん。だから代わりに俺の時間の凍結を解いた。友がね、カズサに移動あったんだって。ハルキ君の部屋の前とライブハウスの客席で。ああカズサが人から預かったと俺に差し出した刹那も参加していたライブチケット、刹那と冷戦中でしかもカズサと同じ時間を過ごしている現実のままじゃ会いに行けないからってカズさんに譲ったチケット。そっか、カズさんがいた2つの場所のどちらかにいてもその存在の意味を結びつけられる人間がたった一人だけいた。知ってたんだ、俺がカズさんとずっと一緒だったこと。知ってたんだ刹那とうとうトーマもやめてしまった。まいったな、だってもう何を取り繕っても無駄だから。俺が最低だって、ひどい裏切りもだって全部わかってたんだ刹那。ハルキ君、え、これどうなんの。そしたら週明け、カズサが隣の部屋に越してきた。陽子さん、トーマ陽子がその時に契約してたらしい。全部話すのか。なんて人のせいみたいな言い方だよな。俺が独占取材の仕事を受けなければ勝田だって越してくることはなかったのに。これさ、違う気がする。それから2週間ずっと勝田と一緒だった。今日までの2週間の罪はあの時と比べ物にならないくらい重かった。あいつの食事偏ってるからさ、しばらく朝と晩は俺が作った。なるべく甘いものを控えて野菜多めで。最初から相手は勝田だと知っていた。勝田だって相手は俺だと分かっていた。それにいつの間にか有名人になってやがったから、なるべく正体がバレないようにガードしたり、断る機会は何度もあった。実際きちんと断ったはずだった。インタビューでは言わなくてもいいようなことまでぶっちゃけすぎるから、言葉を拾うよりも捨てる方に気を使ったり、絶対に二人きりで会ったらいけないって、会ってしまっても事務的に接しろって、
カメラ構えるとすぐに顔を背けるからさ、不意打ちでシャッターを押して何度も睨まれたり。俺はセスナを愛しているんだからって、だからセスナに悲しい思いをさせたくないって何度も自分に言い聞かせた。後ろめたくて泣いたたまれなくて、何度もセスナのことが頭にちらついて辛かった。なのに最終的に俺が取材を引き受けた理由はカズさんに寂しい思いをさせたくないからだった。そして嬉しかった、あいつと一緒に過ごせて。セスナのことだけを愛しているはずの俺が決して引きずられてはいけない理由だった。全部話した。セスナはあの時と同様にずっと黙ったまま聞いていた。呆れた。フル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 可愛いな。ただ小さく首を振るだけで俺に答えた。怒った？フルフル許せない？フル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 俺なんかもう顔も見たくない。ブンブンブン。すごいね、このブンブンブンとかプルプルプルをこの吐息だけで表現する米沢まどかさん、すげえな。ずっと横方向にだけだんだん大きく激しく。ごめん、謝ったからって許されることじゃないけれど。謝ることないよ、全然そんな必要なんかない。しまいにはいよいよ我慢できなくなって、小さい声でけれど激しい口調で俺をかばってしまう。だって私には分かってるんだもん、春樹くんは悪くないって。そんなことない、悪いよ、それもとんでもなく。すごく悩んだに決まってるって。だからって罪が軽くなるわけじゃない。今こうして正直に話したことだってものすごく勇気のいることなんだって。隠しているのが耐えられなくなっただけだ、ただの小心者だ。心の底から私のことを大事にしてくれてるってしっかり伝わってきたんだよ。そんなに変わらないでくれ、俺にそんな価値なんか。でもね、でもそれでも私、もうあなたを許さないよ。うわ、殴られた。マジか。カズさん、あ、なになに、なにこの流れ。これでパンパンしちゃうの？あ、待てよ、次の選択肢いくともうあれ、遠間家に行っちゃうよね、これね。今も違うと思うんだよね。あ、分かった、セーブしておく。ここでちょっと一回セーブしておきます。はい、今セーブしてちょっと休憩して飲み物も入れてきた。すげえ長い回になってる今回。予期せず1時間過ぎてたよ。気づいたらもう、とりあえずセーブしたんでやり直せる。あ、何それ。俺が望んだ通りの罰だったけど、あ、ビンタの後だ。そうだよな、これこういう話になるよな。全然俺の望んだ痛さには程遠かった。セスナの平手は確かにいい音がしたけど、実際の威力はかすら潰せるか怪しいほどで、引っ叩いた当の本人の方がよほど痛そうだった。誰かさんと違って人を殴り慣れてないからかな。俺を引っ叩くために立ち上がっていたセスナがうつむきながらゆっくりと椅子に座り直す。周りの客がみんな俺たちに注目している。その視線を一番強く痛く受け止めているのもやっぱり刹那だった。本当は私にこんなことする資格なんかない。いや、めちゃくちゃあるよ。一番資格あるよ。どうしても許せなかったの。それほどまでに刹那が自身の恥も顧みず俺を責めたのは、だって春樹くん、あー、そこ逃げてきたよね。そこなんだ。のコンサートから逃げてきたんだよね。うわ、これはね、もう正真正銘刹那ルートだわ。これは刹那最高。あろうことかカズサのためだった。コンサート直前まで一緒にいたのに、ずっとカズサの支えになっていたのに、最後の最後に、これはね、手を
話しちゃったんだよ、ね、これはさすが刹那、さす刹那。ここでカズサのためにビンタっていうのがもう激アツだわ。刹那どうしてそんなことするの。もう俺もやっぱプレイしててそこが一番イラついてたから嬉しい、殴ってくれて。カズサのピアノを聴かなくちゃならないはずだよね。ごめん、俺刹那をこれ以上裏切りたくなかった。だからってカズサを裏切っていいわけないよね。それ違うよね。けどあのままじゃ俺。距離を置こうとしたカズサに腹を立て、予想以上に距離を近づけたカズサに戸惑って、自分でもやっていることがめちゃくちゃで心の中まで引っかき回されて、自分の気持ちに全然自信が持てなくなっていった。刹那、もし俺がカズサのところに行ってそのまま帰ってこなかったら。聞かないで。骨が溢れたらひどいことになるから。ひどい、くっ。だからって俺を知ったできるかと言って刹那の方に自信があるってわけじゃなかった。私ね、今ハルキ君にすごく残酷なことを言ってるって自覚してる。しかもすごく怖いこと。私自身自滅するかもしれないってのは分かってる。相変わらず声は小さく言葉は強く、けれどその口調の中に少しずつ震えが混じってきているのが聞き取れてしまった。だけど今は建前で怒らせて、すごく原則的なこと言わせて、正しいことだけ言わせて、綺麗な私でわあいさせて。刹那、その震えは刹那の喉と唇を急速に侵し、あっという間に隠しようがないくらい激しくなった。ねえ、ハルキ君。帰らすんだ。今日は帰って。パンパンしないんだ。ふう。カズサのところへ行って。それはまるで俺たちの別れの日のような。いや、未来から思い返したら本当にそんな日として記録されるかもしれないって思わせる刹那のセリフだった。いいか、胸が何本も針を刺されたように痛んだ。言っても無駄だ、もうコンサートは始まってる。そんな激しすぎる痛みから逃れるために俺は刹那の正しさにもカズサの痛みにも背を向ける。開演には間に合わなかったけど、終わるまでに間に合えばいいじゃない。ここがどこだと思ってんだよ、もう最後の曲だって聞けないって。楽屋に顔出すだけでも、おめでとうって声かけるだけでも、行けなくてごめんって謝るだけでも、もういい、もういいだろ。俺は全部覚悟の上で刹那に会いに来たんだ。今更戻ったって何もない。覚悟なんかしてない、ハルキ君。全然覚悟なんかできてないよ。逃げただけだもんな。その指摘はあまりにも的の真ん中に刺さってて、否定する言葉も逆切れな態度もとっさに出てこなかった。ここまで俺のことを理解してくれているのはある意味本望だったけど、それすら喉を詰まらせる要因の一つになってしまった。だから少し深呼吸をしてゆっくりと肺の奥から別の言葉を絞り出す。それでもこれで終わりだ。俺もう二度と刹那を裏切ったりしない。否定でも逆切れでもない、ただの開き直り。終わらないの。そっか、許してくれないか。もうそれでもやっぱり刹那は認めてくれなかった。俺を肯定してはくれなかったけど、それも当然だ。刹那の今までのそれほど長くない人生の中で、多分俺は世界の誰よりも彼女を傷つけた。刹那のあまりにも深い慈悲の心だって、女神でない人間である以上いつかは擦り切れるって分かってたのに。違う、許してくれないのはカズサだよ。終わらないのはカズサだよ。すごい、ずっとカズサのこと考えてくれてる。刹那、諦めたりしないのはカズサだよ。けれど刹那の優しさはそんな俺の絶望のまた裏を書く。終わらない、まだ終わってないよ。私たち三人、こんなことじゃ全然終わらないんだよ。さすが刹那、さす刹那、分かってる。いつかは擦り切れるって分かってはいたけれど、それはまだもう少し先の話のようだった。
そんなことない、終わってる、5年前にとっくに終わってる。私保証する。こんなことされたくらいで、カズサはハルキ君のこと絶対に諦めるわけがない。どうしてそんなこと言えるんだよ、今のあいつに会ってもいないのに。そんな、だってカズサ私に会いに来ないんだもん。遠くから見てるだけで私に声をかけてくれなかったんだもん。それはだってあいつ刹那に合わせる顔がないって、それだって俺のせいで。違うよ、私のことまだ許してくれないんだよ。私と春樹くんのこと許してくれてないんだよ。そんなの違う。カズサは5年前のこと全然忘れられてないんだよ。私に裏切られたこと、春樹くんを奪われたこと忘れてないんだよ。だから違うって、あいつは、カズサはセスナを恨んでなんかいない。ずっとあの頃から好きなままでいたよ。そういうたった一つだけの気持ちじゃないんだよ。人って誰もがそうだよ。すごい深い。セスナ、お前は哲学者になれる。すごいな、セスナは優しすぎて強すぎる。私だってカズサのことが好き、ずっとあの頃から好きなままだよ。それは出会った時からずっと変わらない、俺にはもったいなさすぎる理想の女性の姿だけど、それで全部じゃない。とても人には、特に春樹くんには言えない気持ちだって抱えてる。いつしかの友近のこと忘れてないからな俺。友近にしでかした、いや、しでかしたというか、あれは友近が悪いのか。デジタルノベルのな、友近の時、あいつどこ行っちゃったのかな、友近。俺を甘えるだけの情けない男へと。あ、そういえばチカシどうなったんだろう。友近で思い出した、チカシ、あいつ結局コンサート来たのかよ、出てこねえじゃねえか。何なんだよあいつ。俺を甘えるだけの情けない男へと、言い訳ばかりのずるい男へと堕落させてしまう聖女すぎる悪女。だからもう会わないからとか、そういう問題じゃない。逃げても距離を置いても時間は何も解決してくれない。せつな、これからのこと、カズサとハルキくんと私と、しっかり決着をつけないといけないんだよ。その優しさにつけ込んで何度も辛い目に遭わせたのに、その強さに甘えて何度も置き去りにしたのに。だから今はカズサの元へと行って、そしてカズサを安心させてあげて。またそうならないって保証はどこにもないのに、それでも刹那は何度も同じ傷を踏む。だから俺はやっぱり行けない。あれ。だから俺は今日もまた俺が嫌いな俺になる。自分で何も解決できず、ただ逃げるだけの情けない男に堕落させられる。他ならぬ刹那によって、俺刹那のことが好きなのに、それだけじゃいけないのかよ。いけないよ、だってそれだけじゃないから、カズサのこと好きなままだから。でも俺間違えるのが怖い、何もかも5年前に戻るのが怖いんだよ。正解が分かっているのに、目の前に転がっているのに。でも俺はあいつの近くにいるとすぐに答えは間違える、わざと間違えてしまいたくなる。大丈夫、私はあなたを信じてる。なんて、ごめん、さすがに言えないかな。うん、言っておくけど、春樹くんを信じていないからじゃないよ。春樹くんを信じてるからだよ。深い、もう哲学、切な哲学、すげえな。何言ってんだよ。信じているから信じられない。あなたのカズサへの思いの強さを信じてるから、あなたのカズサへの愛を信じられてしまうから。だからあなたが私のところに戻ってくるって
最後の最後まで信じきれない。なるほど。そんな完全に間違ってるはずの日本語けれど、刹那ははっきりと正しく口にした。私、春樹くんに幸せになってもらいたい。カズさんに幸せになってもらいたい。そして私も幸せになりたい。春樹くんが好き、カズサが好き、そして私は私が好き。いいセリフだね。これをね言える刹那は本当にすごい。いい、あれ俺刹那好きになっちゃう。ちょっと待って、刹那ルート行きたくなってる。いやでもこれ完全にね刹那ルートだと思うわ。すごい刹那がいい。誰の幸せが一番かなんて選べない。これ刹那主人公だな。今も悩んでる。そしてまだ結論が出ない。いつしか千秋が演じた舞台届かない恋で、この物語は刹那のためにあったみたいなのがあったけど、まさにその通りかもしれない。刹那主役だわこれ。だから今はまだあなたを受け入れられない。理屈っぽいこと言ってごめんね。刹那。ねえ、春樹くん。逃げたらダメだよ。お互いさ。刹那はさ、よくそんな最低男の彼女やっていられるな。それはずっと昔から喉の奥に隠し持っていた壊滅的に男運のない彼女に対しての痛烈な皮肉。今ほど本気で言ってやりたかった時はなかった。いや、なんでもない。けれど今ほど必死で口をつぐんだこともはなかった。帰ろう、春樹くん。わかった。おお。ずっとその最低男の彼女でいてほしいって今ほど強く思ったことはなかったから。いやもうこれ刹那ルートだわ。完全に。これどうなんの？あ、帰るんだ。本当はね。うん？私。ちょっとすごく濡れてる。何？ちょっとびっくりした。不死皿な娘やで。何言ってんだお前。駅のホームで何言ってんだお前。お前このびっくりした。何言ってんだ。何言ってんの。え？一月ぶりに春樹くんに会えた。刹那？こんな遠くまで追いかけてきてくれたから。私のこと物欲しそうに見つめてくれたから。刹那がびしょびしょ。刹那嬉しくて気持ちよくて体中が熱くてたまらない。刹那、俺さ。でも今はあなたに抱かれるわけにはいかない。ホテルに戻って自分で慰めて我慢する。自分で慰める。切な。不死だらな娘やで。うんじゃないよ。いやでもそうか、これで帰る。じゃあね、仕事頑張ってな。ミスしたんなら気にして原因突き止めろ、突き詰めろ。そしたら次は少しだけうまくやれるから。ありがとう。そういうの春樹くんらしくて嬉しいよ。また仕事の愚痴聞いてね。お互いにな。私からはしばらく連絡しない。いやまたこうなっちゃうんだ。うん、私が必要になったら連絡して。でも逃げるためだったら話聞かない。頑張ってみる。自信あるかどうか微妙だけど。私も実はもう泣きそう。もう上も下もびしょびしょじゃねえか。刹那。うん、最後の言葉は扉に遮られた瞬間に声にするのをやめた。だってこんなものを、こんなものすごい決意を込めたセリフ、二度も口に出す勇気なんかないから。
次の機会のために取っておかなくちゃならないから。刹那が遠ざかる。正確には電車に乗った俺の方が遠ざかっている。離れるにつれ刹那の表情がだんだんと歪んでいく。それは笑っているようにも泣いているようにも見えた。けれどそれは俺の視界が歪んでいただけかもしれない。結局最後まで俺たちは触れ合わなかった。肌どころか唇も手も指の先すらも。お互いの匂いも届かなかった。吐息も感じられなかった。今頃たった一つの互いにむき出しにした心を除いては、今頃ホテルでオナニざまいや。もう刹那かわいそうにな。いや衝撃的なセリフでしたね。濡れてるっていう濡れちゃった。刹那びしょびしょになっちゃった。あ待てよ、これも次の選択肢へで。遠負けじゃない？違う、また何？あ、来たわ。はははあ、本当は最初から分かってた。来ても無駄だって。はあ、はあ、あれこれ意外と正解なのか。数差的にも開演には間に合わないどころか終わるまでにも間に合わないって。ホールだってとっくに閉まっているって。楽屋なんて入れるわけないって。おめでとうって声をかけることも、行けなくてごめんって謝ることも、もう何もかも遅すぎるんだって。覚悟なんかしていない。春樹くんか全然覚悟なんかできてない。刹那のその声にその声を背に、俺は大阪から全速力で東京に帰ってきた。刹那に勇気をもらったはずだった。なのに足が震える。喉がカラカラに乾く。冷たい汗が止まらない。けれどそれは今まで走り詰めだったからじゃない。刹那の言う通り覚悟はできていないから。カズタから逃げ出した時も、そしてカズタの元に戻ってきた時も、そう今も俺はあの時のカズタから逃げ出した俺のように何もできない。もう誰もいないホールの前でただ立ち尽くすだけだった。うん、28。それでさあ、こうなるといよいよあれ何だって刹那と約束した。私海洋社編集部の北原と申します。いつもお世話になっております。はい、そうです、トーマ・カズサさんの担当の。もう逃げないって、カズサと向き合うって、意外と正解な気もするんだよな。こっちもあの選択肢が解放されるっていう意味では、今朝弊社の浜田の方からも連絡させていただいたと思うのですが、行けなくてごめんって謝る。そうですか、また。では陽子さん、トーマ社長も、カズサを安心させるって。では連絡が取れましたら至急北原に連絡をくださいとお伝え願います。連絡先申し上げます。みんなが幸せになれるように努力するって。あー、ここで既読になった。うわー、来た。あ、1がむしろないんだ。あー、なるほど1が消えた。だからカズサとパンパンできなくなっちゃった。顔を背ける。これで解放されてんのかな。来い来い来い。なんでだよ。2番来い。2番来い。2番。ないないない。まあそりゃそっか、ここからカズサルートには入れない。でもおそらく今の流れで刹那を愛してるにしたら、ちょっと一応確認だけしていいですか。本当ノーマルエンドにならないと思うんすよ。あれあれならないじゃん。ほらならない。1月30日になった。1年後にならない。これが刹那ルートだ。怪我？怪我？うん、わかった。じゃあこれはこれでちょっとセーブデータ取っておきます。刹那ルート行くときここへ行きましょうか。じゃあちょっとロードして、刹那の選択肢ですね、戻りましょう。はい、これで今ロードして戻ってきたんだけど、あ、戻れない戻れない一瞬家な予感したんだよ
ここから戻れるかなって、あれこれ次の選択肢にしちゃうとこれもう、うーわやっちゃった、これもうでも分かった、あのルートは見えた、何を選べばいいのかは完全に分かったんで、改めて初めからになりますもうなんだよ、とりあえず刹那ルートに入る手がかりは得られたのと、まああのイベントできれば刹那ルート入った時見たかったけどな、びしょびしょになっちゃう刹那駅のホームでびしょびしょ刹那、あそこでだからあのホテルのロビーでカズさんのことを話しちゃダメなんだ、そこだね。続いては、いやもう何回やってんだ、でももうほんとこれでラストにします、見えた、完全に見えた、まずは2年前から付き合ってるで、カズ、あれちょっと待って、これはこれ話した方がいいんだっけ、カズサと会っ、カズサと会った上でなんかその後選択肢あったよね、カズサと会ったで、ああこう、これこれ、それだけ、それだけっていうのがいいんじゃないのかな、カズサと再会したのはイブの夜、言う必要ないよね、それだけ、これでいこう、でああここか、誰にも話したくないか、誰にも話したくないがいいでしょう。そっか、そうなんだよ、で俺からは連絡しない、浜田さんに連絡する、カズサのため、でこのあとお家でお宝写真、あ違う行かない、行けない、行かないもう分からん、ここだけは本当に分からん、どっちがいいのか、抱きしめる、で寝顔を見つめてお宝写真、よしこれで目を見つめるだよね、これ絶対ね、目を見つめる、チュッチュッチュしてから、あーここ、あーここ、ここここよ、ここがだからただ会いたかっただけだ、正直に話すと完全に刹那ルートに入るっていうことなんだ、うん、会いたかった、会いたかっただけだと多分パンパンしちゃうんだよね、あここまで来た、一も解放されてる状態だ、だからここから浮気ルートにも行けるよっていうこと、顔を背ける、待って、これでこれでどう、どう合ってるのか、合ってんのか、じゃあ来た来たおめでとう伊助さん、おめでとうついに見つけた、見つけたよ、これだこれだ、やっと1時間40分かかった、なげやっと見つけたよ、カズサ行くぞ、カズサついにカズサに嘘を、これ長いかな、こっから長いかな、これでセーブして終わっても、いやいや待て待て、この後どうなる、嘘はつけない、俺もお前を騙せない、それが私の望みなのに、来たよカズサ、嘘で好きだなんて言えない、心と切り離せない、もう逃げることすらごまかすことすらできない、この冬だけでいいんだ、ほんの少しだけ愛してるって言ってくれたら、愛してるって言ったらお前が世界で一番になっちまう、抱きしめたら二度と離せなくなる二人を同じ位置に置いてしまった時、繋いでしまった時、その時俺の気持ちがどこを向いていたのか想像するのが怖い、嘘で終われない、この冬だけで終われなくなる、歩き、だから5年前と同じにはできない、
別れること前提で抱きしめることなんかできない。カズサがさっきより強い瞳で俺を見つめているのがわかる。誰もが傷つかない恋なんてもうできない。誰も誰を傷つけなくちゃならないのか決めなくちゃならない。息遣いでも雫の感触でもなく、全身に宿り始めた病以外の熱量から。だから俺はお前を今受け入れることはできないんだ。ごめんな。それってさ、もう喋んな。もしかしてさ、たとえそれがほんのわずかの希望だとしても。言うな、そんなことあってたまるか。ごめん。思わず声を荒げてしまったのは痛すぎる可能性を見つけられてしまったから。ありえない選択の可能性よ。常識からは考えられない、俺まで熱に浮かされたとしか思えない可能性よ。嘘、私今何言おうとしたんだ。そんな人として考えたらいけないこと。見つけてしまったカズサでさえ萎縮する。人には選べるはずのない悪魔の選択を。もういい、やめてくれ。今日はもうこれ以上何も考えたくない。ハルキ、お前は熱に浮かされていた。俺は気が動転してた。それでいいことにしてくれ。うえうえ、カズサ、やっと来たよ、ここまで。長かったよ、ここまで。ある意味ほんと泣けてくる。俺の全身が小刻みに震える。ハルキ、俺が震えているのか、カズサの震えが伝わっているのか、それともその両方が重なっているのか。そんなことすらももう考えたくない。何も誰のことも思い浮かべたくなかった。今はまだ決断なんかしたくなかった。あれ、しおりマークが出てる。これででもどうなるよ。ああ、この辺は既読になるのか。だーっと、え、終わらないよね。ああ、来た。1月30日来た。新しい世界にやってきた。来ました、これだ。怪我？あれ、でもこれ同じじゃないの。あれ、刹那の時と同じか。いや、でも同じなわけないな。別のカズサルート、カズサルートなのかな。なんかそれすらもちょっとよくわからないんだけど、新しいルート来ました。次回はここから進めていこう。今回ここまで。いやー、長かった。本当にあっち行ったりこっち行ったりね。いやー、大変だったな。なるほど。なんか今までホワイトアルバム2をやってきて、その精神的に大変だったことはもう数知れず何回もあったけど、このゲーム的に大変だったのは初めてかもしれない。やっと見つけたよね。よかった。このルートを進んでいこう。よし、やっとだ。あと刹那ルートも見つかったし。なるほどね。よし、じゃあ終わるか。疲れちゃった、今回本当にもう大変だった。いや、本当一つの選択肢だけですっごい変わるんですね。結構本当に作り込まれてるなって思いますね。いや、よかったわ。はい、というわけで妙に長い動画になってしまいました。ちょっとこの回は丸々飛ばしてもよかったかもしれないけど、あ、いやいや、でも刹那のびしょびしょが見れないか、今回飛ばしたら。刹那のびしょびしょは名場面です。あれ名シーンです。あれサムネイルにします。どんなサムネイル。私もう濡れてるんだよねっていうのはサムネイルにしておこうと思うんで。はい、じゃあ今回ここまでです。次回から新ルート。ご視聴ありがとうございました。